さあ始まりました。勝手に WJBL ニュース。スポーツにおいて怪我はつきものと言われるように、どうしても怪我をしてしまう選手はいます。もちろんどの選手も怪我をしようと思っている選手はいませんし、ファンとしてもどの選手も怪我をせずに元気にプレーしてほしいと思っています。ただそれでも大怪我をしてしまう選手もいて、時には現役を退く理由になってしまうこともあります。そんな中、怪我から復活して大活躍する選手もいて、2022-2023 年シーズンも何人もの選手が復活を遂げています。昨年に引き続き、カムバック賞という形で、2022-2023 年シーズンで怪我などから復活して輝いていた選手を個人的に一人選んで紹介していきたいと思います。ということで、2022-2023 年シーズンで復活した選手の中で、個人的に輝いていたと思う選手は、プレステージインターナショナルアラーマーレの佐藤光選手です。2022-2023 年シーズンは復活する選手が何人もいて、エニオスで言えば岡本選手が2021-2022 年シーズンの試合中の怪我から復活。同じエニオスの林選手も怪我から復活した選手でもありますし、その他にも怪我から復活して活躍した選手が何人もいると思います。そんな中、個人的に印象に残った選手がアラーマーレの佐藤光選手。佐藤選手は山形銀行から日立ハイテクに入ってきた選手で、2021年、その年から新規参入することになっていたアラーマーレに移籍。新規参入のアラーマーレにとって即戦力として期待も大きかったと思いますし、本人としてもモチベーションは高く、新たな気持ちで迎えたシーズンだったと思います。しかし、開幕前の練習中に頭部を負傷し、脳脊髄液溶失症を発症し、移籍1年目の2021-2022 年シーズンは1試合も試合に出ることができませんでした。そんな中迎えた2022-2023 年シーズン、開幕カードとなった山梨戦ではベンチスタートながら27分以上出場し、両チームトップとなる23得点と大活躍。開幕戦は延長戦の末敗れる結果となりましたが、2戦目は初戦同様ベンチスタートながら約37分出て、両チームトップとなる25得点と活躍し、アラーマーレの初勝利に大きく貢献。2021-2022 年シーズン試合に出れなかったと思えない開幕カードの大活躍は本当に素晴らしかったです。開幕から持ち味でもある高いシュート力を生かして、アラーマーレの新たな得点源として活躍。特にアラーマーレは他のチームと比べてサイズがあるチームではないので、スリーポイントは勝っていくためには必要になる部分ですが、新規参入初年度はそのスリーポイントの確率が上がらず、課題となっていた部分でした。そのスリーポイントを確率よく決めることができる佐藤光選手の存在は大きく、初年度得点を取るのに苦労していたアラーマーレですが、チームとしての得点力というのは確実に上がってきていると感じさせる戦いも多く、佐藤光選手の活躍も大きかったと思います。日立ハイテク時代はそれほどプレイタイムが多かった選手ではなかったので、佐藤光選手にとっても飛躍のシーズンとなりましたし、チームの中心として戦うシーズンで、充実したシーズンでもあったと思います。しかし練習中に負傷し、再び脳脊髄液溶失症と診断され、1月15日の姫路戦を最後に、その後試合に出ることができず、シーズンを終えることになりました。そういった意味では不完全燃焼のシーズンだったと思いますし、佐藤光選手にとっても再び苦難を迎えることになったシーズンでもありました。しかし1年間のブランクを経て開幕から大活躍したことは紛れもない事実ですし、同じ症状に苦しむ選手にとっても希望になる活躍だったと思います。改めて素晴らしい選手だと個人的にも感じましたし、印象的な活躍でした。アラーマーレを退団することになりましたが、今後の活躍を願っています。ということで今回は2022-2023 年シーズンで怪我などから復活して輝いていた選手を個人的に一人選んで紹介してきました。残念ながら2022-2023 年シーズンでも大怪我をしてしまった選手もいますし、シーズン通してプレーできなかった選手もいます。そんな選手たちが新シーズンでは苦しいリハビリを経て復活してくるシーズンとなると思います。ぜひそんな選手たちの活躍にも注目していただけると嬉しいです。それでは今回はこの辺りで終わろうと思います。動画を見ていただきありがとうございました。次回以降の勝手に WJBL ニュースもよろしくお願いします。